気象庁によりますと、台風10号は現在関東地方に最も接近し、千葉県の勝浦では午前9時半までの1時間に51.5ミリの非常に激しい雨を観測しました。台風10号の接近に伴い、今日予想される最大風速は関東甲信で20メートルなどとなっているほか、明日昼までに予想される雨量は多いところで関東甲信と東北で80ミリとなっています。気象庁は土砂災害に厳重に警戒するとともに、低い土地の浸水や河川の増水や氾濫に警戒するよう呼びかけています。